はい、どうも、メンヘロルさんです。お疲れ様でございます。なんとか生きておりますというところですね。まあ、明日、行ったら、まあ、終わりというところでございます。で、まあ、リミックスポイントなんですけども、まあ、ソラーの大量報告書が出ましたねというところで、徐々に減ってきているというところですけれども、またですね、今度は株数の上限を増やすということが出てきまして、それの関係でですね、夜間の PT 数が下げてますというところでございます。で、おじさん的にはですね、朝一、ストップ高買い気配から、450円に落ちた時点でですね、まあ、昼休みに、ちょこちょこ売却しましてですね、300円台で持ってた玉を450円ぐらい前後で、バッサバッサ、利確と損切りをしまして、残りが300株、持っております。で、まあ、その夜間の PTS が下げているということで、残り200株、まあ言ったら100株は残しようと思ってるんですけど、残り200株を、どうするかで今悩んでるところでございます。もっと下でまた買い直しをしてですね、入った方がいいのか、という悩みでございます。多分、明日は下げでしょうというところで、こう、ずっと連続で下げなんで、で、しかもそこでワラントが入ってきたらですね、また下げるのかなというところと、やっぱりまあそれだけ株が薄まるので、7月から購入するっていうことがあっても、まあ6月ぐらいから、なかなか上がらない可能性もあるなというところでですね、まあ言うと材料たくさんなので、業績はいいけれども株に反映されないという状態がずっと続いてるんで、ちょっと相性が悪いのかなというと、まあまあまあ相性悪いのは別にこの株だけじゃないんですけども、言うたらまあそういう形で一点突っ張りで買うんじゃなくてですね、いろんな株を100株ずつ買ってやった方がいいのかというところでですね、明日以降を、まあ、ちっちゃい株、低位株を中心にですね、かき集めようというふうに考えております。まあ、そうすることによって分散ができるというのと、言うたら、まあ、変に株に対して、まあ、もちろん注目の銘柄はあるけども、変なこだわりを持たずにですね、ゆっくり集めていけるということと、あと、まあ、YouTube で喋っていく中でですね、まあ、資産形成の一つの方法としてですね、まあ、話していけるかなというふうに思って、いるところでございます。今考えているのはリミックスポイントの残りの言うたら100株残しの200株、と言うたら親の200株を言うたらまあ言うたら、売り抜けるかあるいはまあもうちょっと持つかというところで悩んでいるというところでございます。まあ皆さんどうするかちょっとわからないんですけど、私自身は、そういった意味で、ちょっと大半を売ってしまったというところでですね。まあ、こんだけ注目してて、売るんかいっていう話なんですけども、まあ、また新しくですね、7月ボーナス出てから、買いまして、もう全然遅くないかなと思ってるというところと、もう一つは、まあ、方針転換として、まあ、なんですかね、まあ、今後、ニーズがあれば、なんですかね、リミックスの話もするんですけども、まあ、それ以外に、そういう、言うたら、まあ、ちっちゃい株を集めて、まあ、細々と、やっていくっていうやり方、もう悪くないんであれば、まあ、それを、言うたら発信していこうかな、というふうに思っているところでございます。もちろん注目しているのは間違いないんで、リミックスポイントは。なので、まあ、あと視聴者さんも、リミックスポイントに対しては、関心があるということなので、視聴回数でね、回っているので、リミックスポイントを、まあ、追っかけるっていうことはするんですけども、私自身の持ちポジションとしてはだいぶ解消させてもらったというところを、まあ、ご報告させてもらおうかなと思っているところでございます。うん、で、まあ、掲示板も荒れてますし、ツイッターもちょっと疑心暗鬼みたいな感じになってますし、で、PTS もちょっと下がってますしというところで、ちょっと、まあ、土日挟んで頭冷やす必要があるのか、あるいは、IR 待ちなのか、空の大量報告書待ちなのか、わからないですけども、まあ、一旦ちょっと、まあ、クエスチョンが出るような、そういう IR も出てきたのでですね、皆さんお気をつけくださいというところでございます。はい、以上でございます。